いうことですか。それぐらい違いますよ、やっぱり。あ、そうですか。自分では打ち取ってるのに、はい、いないっていうパターンがやっぱりここ数年多かったので。そうですか。じゃあ今田さんは逆にこの間までジャイアンツでそういうピッチャーがしまったと思ったらいてくれる選手を育ててたわけですもんね、投手として。育てたつもりはないですし。ないんですか。まだ本当いい選手っていうか、はい、レギュラーになっていく選手っていうのは、はい、言われてやるわけじゃないですし、はい、自分で、ね、先々考えて、やってくれた結果が、うん、1人2人育ったかなと思ってます。手取り足取り教えるものではないってことなんですね。まあ、みんなね、よくてプロ野球選手入ってきてるんで、まあ、入ってきたら、はい、自分がどれだけ頑張るかだと思うので、はい、あとはそのちょっとした手助けぐらいですね。ありがとうございます。もう岩瀬さんから見た井端さんのすごいところで、まあ、今のそういうところも含めてですかね、そうすると。いや、すごいのはですね、はいはい、キャンプ中かな